とっくに絶滅したと聞いていたんだが。この依頼はさすがに俺たちでは厳しそうだな。ああ、依頼を受けに来たのか。そうだな。お前に一つ頼みがある。酒場にダンデスという初老の男がいる。彼に真が出たと伝えてくれ。行けばわかるさ。俺に何か用か。話は分かった。手短に言うぞ。一回で理解しろ。二度はない。シンは凶暴かつ狡猾だ。なかなか姿を現さない上に奇襲をかけてきやがる。誘い出すには奴の好きな花うこうが必要だ。花向こうについては、ピースーの森にいるエウロス族に聞け。一番手っ取り早い。以上だ。わかったな。よし。それともう一つ。花向こうは、いや、なんでもね。じゃ、ギルド主人にそう伝えてくれ。それと、これ以上俺の手を煩わすな、ともな。そうか、ご苦労だったな。ついでと言ってはなんだが、花うこうについてエウロス族に聞いてきてくれないか。依頼はギルドから出しておく。頼んだぞ。ザコ、身の程を思い知れ。はっ、うっ、他愛のない相手だ。
雑魚が身の程を思い知れ。たわいのない相手だった。雑魚が身の程を思い知れ。やっ、たわいのない相手だった。さあ、これからよろしくね、相棒さん。大丈夫よ、単なる輸送の依頼なんだから。はい、これをよろしく。確かに。あと例のもの、これもよろしく。気をつけてね。いつも悪いね。言ったじゃない、輸送の依頼だって。俺はもう行くぜ、いつもありがとさん。そんな顔しないでよ、私に興味があったんでしょ。戻ったらちょっと付き合ってちょうだい。もう少し色をつけてくれてもいいんじゃない？今回は人手がかかっているのよ。その分は。人を使ったのはお前の勝手だ。上乗せはできない。ち、はい、これはあなたの取り分。もらっておきなさいよ。それとも
汚いお金は受け取れない。こんな金でしか生きられない私たちとは違うか。嫌な思いをしたでしょ。興味本位ならもう関わらない方がいいわよ。
すごい匂いだな。もしかして花うこうの香りか。その分じゃお前の体にも染みついているぞ。花うこうを手放してもしばらく匂いは取れまい。花うこうの匂いの強さについてダンデスは何も言わなかったのか。まったくあの人は。まあ今さら文句を言っても仕方がない。こうなった以上新討伐はお前に任す。準備ができたら依頼を受けてくれ。